なんか様子がおかしい。越して入るよこれか。けんのこら。あれなんかすごいことにかかってる。向けるか。いけ重たいの。ちょっとスマホ置いてやらんのか。置いてるやらんのか。両手で引っ張ってやってみてくれ。なんだこれ。まだ余裕があるけど、あっち側がいけんのよね。やっぱり。もうちょっと増えたら水没するね、あれ。明らかに川の水が逆流して入るよ、これ。川の水位の方が高い。やれやれ。